過度の疲労により療養していた小池知事がおよそ1ヶ月ぶりに公務に本格復帰しました。小池知事おはようございます。今の体調とどうされたんですか皆さん。本当にご心配かけました。体調も万全で今日からも通常の公務に復帰いたします。ありがとうございます。よろしいでしょうか。小池知事は過度の疲労で先月27日から1週間入院し、今月2日の退院後は自宅療養を続けながらテレワークで公務にあたり、オンラインで副知事らと報告や指示などのやり取りをしていました。そして体調が回復し、医師から通常通りの公務が可能という診断を受け、今日から公務に本格復帰し、オンラインで行われる全国知事会に参加しました。休養を十分取らせていただき、今日から、通常の公務復帰となりました。そしてこの間、テレワークをしながら、さまざま都庁の担当者との連携、報告などを行ってまいりました。補正の編成であるとか、来年度予算の編成につきましても、改めてこの時間、極めて、改めて都政全体を見直す、対極的に見直していく、いい期間とさせていただくことができました。本当に都民の皆様方からもお励ましの電話などもたくさんいただきました。本当にありがとうございます。ご心配をおかけいたしましたが、これからもしっかりと取り組んでまいりたい、このように申し上げたいと思います。小池知事は6月22日にも同様に過度の疲労から入院し、1週間ほどで退院していました。療養期間中、一部では深刻な病気なのではないかというような懸念も報じられていましたが、現在の体調について改めてお伺いできますでしょうか。いや、おかげさまで体調は万全でございます。これまで、コロナ対策があり、オリパラ対策があり、常に全力で駆け抜けてまいりました。1400万人都市のコロナ対策なども極めて重要でございました。コロナの方も落ち着いているということから、この時間も取ることができたということで、これも都民の皆さんや医療従事者のご協力のおかげというふうに思っております。どうぞご心配のないように。